各位听众大家好，欢迎大家到关西大学 Chinese Station 来做客。今日も楽しく中国語勉強していきましょう。加油。今回は道を尋ねる表現。まずはスキットを見てみましょう。你怎么去大学？我住在学校附近，走着去大学。你呢？我家离大学很远，要坐电车。是吗？次に単語を確認してみましょう。学校，学校，学校。学校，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 附近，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 走着去，走着去，走着去。走着去，走着去，歩いて行く。走着去，坐电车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 ，電車に乗る。坐电车。全体の流れを確認してみましょう。你怎么去大学？我住在学校附近，走着去大学。你呢？我家离大学很远，要坐电车。是吗？会話の間に3秒程度のポーズが入ります。まずはじっくり中国語の字幕を見て聞いてみましょう。你怎么去大学？我住在学校附近，走着去大学。你呢？我家离大学很远，要坐电车。是吗？もう一度中国語の字幕で見てみましょう。今回はポーズはありません。你怎么去大学？我住在学校附近，走着去大学。你呢？我家离大学很远，要坐电车。是吗？日本語の字幕で見てみましょう。你怎么去大学？我住在学校附近，走着去大学。你呢？我家离大学很远，要坐电车。是吗？今回のキーセンテンスは、你怎么去大学？あなたはどうやって大学に行きますか？キーセンテンスを読みます。続けて発音してみましょう。你怎么去大学？繰り返します。次は字幕はありません。しっかり聞いて発音してみましょう。你怎么去大学？映像に合わせて発音してみましょう。我住在学校附近，走着去大学。你呢？もう一度繰り返します。我住在学校附近，走着去大学。你呢？最後にもう一度映像を見てみましょう。你怎么去大学？我住在学校附近，走着去大学。你呢？我家离大学很远，
要坐电车。是吗？你怎么去大学？今回の中国語会話いかがでしたか？たくさんの中国語を聞いて多くの表現を身につけましょう。好，那我们今天就到这儿吧，下次节目再见。